台所にいるノーラに会う。いや、ここ綺麗だわ。待って、これ街見下ろせるじゃん。いや、素敵、いいとこだわ、これ。テンション上がるわ、こういうの。ね、じゃあ降りましょう。ばあちゃん、どっちかな？こっちかな？あ、台所？なんか、うわ。この、遠くの部屋からこう、カチャカチャ聞こえ、してる音が聞こえる感じ。いいね。うわ、そんなに？そんなに？泡立つことある？食器用洗剤使ってる？それ。なんかアメリカの風呂、泡風呂みたいな。そういう感じだったの？フランスって。もう終わり？うん、外で遊んでもいい？もうすぐ夕食だわ。ああ、何か書いてみたら、居間に紙があるよ。絵を描くために居間で紙を探す。ずっとふてくされてんな、こいつ。お父さんから夏休みに新しい学校の宿題があるって聞いたけど、はあ、新しい学校はアメリカに行くから。あ、これか。ケーブかな？これは。ケッチブック。バインダー。回収しました、バインダー。紙が見つからなかったから、この古いのを使おう。絵を描くってもう7歳じゃないんだから。もう何を描こうかしら。7歳じゃないんだからって何？おー、誰これ？僕かな？僕の絵描いてくれたの？ありがとう。おー、なんか偉い順番で描いとる。はい。あれ？描けたよね？親っていつでも安全な選択だわ。何言ってんの？急にこいつ。いや、誰これ？女の子。女、あ、でも女の子ってなんかこういう人間の絵とか描くの好きだよね。できた？はーい。なんだこの絵。ちょっと何してるの？それは絵を描くものじゃないわ。だって古そうだし。そりゃ古いわよ。お父さんが生まれる前のものだもの。私はただ。怒られちゃった。夜、うわぁ、素敵、何これ、水彩、素敵な絵だわ、これ。寝ちゃった。ごめんね、ミミ。ああ、おばあちゃん。謝る。行く。そう、謝った。沈黙。あ、こういう、もあるんだね。謝りな。ごめんって言いたいけど、うん、いいのよ、ハニー。おぉ。初めてこのバインダーを見た。秘密なものなの？普段は屋根裏に鍵をかけていたわ。そうか。あ？どういう意味？古いバインダー、隠れている。バインダー、バインダー。これ一体何？バインダーだわ。何十年も持ってきた古いもの。このバインダーは私にとても大切なものなの。おじいちゃんと私は、これらの場、ページでお互い文通していたわ。へえ。じゃあ貴重なの？そうよ。でももしかしたらこれ持っていったらどう？あ、いいんだ。優しいおばあちゃん。持って行く？なんで？だってまだ終わりじゃないんだから。バインダーを使ったのは終わらないから。いつでもページを追加することができるからよ。ああ、確かにね。わかるかしら。確かに、終わりのない本みたい。じゃあ書き続けて、書き続けるって約束してくれる？いつまでも活かしてくって。おーん、使い方を見せてあげましょうか。ええ。まずやろうと思っていることをすべてここに、あ、
ゲーム的なやつだね。ここに書き留めておけるわ。トゥードリスト。こんな子供の、小学生の頃からトゥードリスト使うなんてすごいな。お母さんからもらった地図を追加しましょう。これなら迷子にならないわ。チャプター1。バインダーはいつもきちんと整理しておくの。あなたもタブを使ってそうしてね。あなたが集めたちょっとした思い出の数々が整頓されてここで保管されているの。おーん。休暇中に新しいものをこのバインダーに追加してもいいわね。なんか一個だけ場所空いてるな。なんか取り忘れてる。自分でページを操ることができるようにしてあげるわ。ママ、しんどい願望をおじいちゃん謝る。バインダー。これは、選択したってやつ？バインダーを手に入れる。おー。仲直り。おー、なんだ？おー、なんだこれ。猫。え？何これ？セットテープ？録音できるやつだったな。あ、戻ってきた。チャプター2。川。思い出しながら、って感じ、辿っていくんだ。このバインダー、思い出したの、箱の中のバインダーだったかしら。ロースカス消えちゃいそう。シャッターを開けよう。あ、メール来た。家の中にもっと自然の光を取り込む。メールを、じゃあ、一見確認しましょう。もう家にいるかい？着いたらすぐ教えて。無視しとこっか。あ、家にいる。多くすることないし。ちょっと、不気味、家にいる。シャッター。ん？ソファーは古いけど非常に快適。あ、これソファーなのね。お、全部開いた。ああ、これは気持ちいい。え、めっちゃ木生い茂ってる。あれ、こんなんだったっけ？見知らぬ人たちの写真。あれ、ここにないんだ。屋根裏かじゃ。急に暗くなった。おい、だいぶ良くなってきたわ。ここは何も変わってない。思い出してきてるんだね。じゃあメール。撤去業者に任せよう、耳。探索がしたい。あまり変わってない。ね。おばあちゃんのキッチンいつもピカピカだ。あ、それは素晴らしいね。キッチンがいつもピカピカって。なんかあるけど、取れないの？ん？開けれる？開けれない。廃墟の冷蔵庫なんか。ねえ。どうすんのって話だもんな。この部屋は謎だらけだ。お、なんか変わってる。ボヤージュ、マガジン、バン。あ、これは、一緒。お。2002年4月23日、ノーラ様、ご体調のお知らせを聞いて、心からお見舞い申し上げます。嫁を知ることで、幾ばくかの慰めがあると信じています。私たちは友人であり、突然の一挙で、家族が引き裂かれるのあまりにも多く見てきましたので、勝手ながらこのように申し上げました。ご依頼については受け取りましたので、近日中に対応させていただきます。私の方から何ができるか考えてみるつもりです。今後数週間のうちに、
ボルドーのオフィスまで来て書類にサインをしなければならない可能性がございます。もし都合が良ければ、ご主人が私にフランス語の文法やスペルをしてくれた時のことを懐かしく語り合いましょう。あ、お旦那さんがってこと？ご愛情を賜り誠にありがとうございます。忠実な友で交渉人、シモンヌ、あ、これシモンヌ・ラングロワ・ヤオさんよりフランス、ボルドー。フランスのボルドーというところから、やってきたと。あ、これは、もう見たやつだね。これの人だよね。2階上がりますか、じゃあ。うん。はい。何も触るな。なんで？誰かがやらないと。やりたいの。かたくなになんかこう、お父さんは反対してるな。ノーランの部屋の、箱はそこにあるかもしれない。あ、そう。ノーラの部屋ってどれ？これ？20年ぶりだね。おばあちゃんが残してくれた箱だから私の部屋にあるはずだよね。でも何も見えない。他のシャッターも開けよう。いい感じ。めっちゃメール来るじゃん。ドム、誰？あなたのことを考えてるんだけど、この家のことがあまり複雑にならないといいけどな。ドムは誰ですか？大変だわ。中身を見てみよう。はい、これね。お、なんかあるよ。カセットテープ、かわいい。これ、これは古い。この2002年にテーププレイヤーなんてどこにあるの？ 2002 年だったらあるでしょ。手紙保存しておかないと撤去の人に捨てられちゃうと困るわ。見てみよう。ノーラが、エドゥアルドに書いた手紙。あ、おじいちゃんだ。エドゥアルドがおじいちゃんってこと？1970年10月12日、パリ。ってことは、ミミが、来た時の12年前 ?82 年だったよね、確かね。親愛なるエドゥワルド。パリの旅で疲れて家がひどく恋しくなったわ。お、あ、じゃあおばあちゃんがパリに行ってる時の手紙ってことね。昨日のランチで代理店の同僚たちに会ってミシェルが挨拶してくれた。新しい建築家たちとも会って、中にとても優秀なインターンのカップルもいた。タバコと冷たいコーヒーの匂い、崩れた紙のシート、図面に覆われたテーブル、半分忘れていたこれらの思い出と再び出会って嬉しかったわ。建築家なんだ、おばあちゃん。すぐに妙な気だるさを感じホテルに戻った。ファブリスの新しい彼女エレナに会わなければならなかったの。夕食はポルトマイオにある小さなビストロで、大好きな牡蠣。エレナはとても裕福な家庭の出身で、なかなかいい人だけど少しお堅い。そのことで彼女をからかうのをやめられず、ファブリスと口論になってしまった。あなたも一緒にいたら彼を落ち着かせることができたのに。私には無理で切れてしまったの。あらら。もうかなり遅いので次の旅の前に寝ておかないと。明日はなんと、明後日はキブロン。予定通り来週午後4時の列車で帰る。じゃあまたキスを込めて、ノーラ。ママとノーラの出会いきっと緊張したよね。70年後半、私はもうお腹にいた。78年8月28日パリ。あなたが息子を許してあげることを願って時間を割いてこの手紙を書いています。あなたの家を急いで出て行った後、私は彼が使った言葉について非常に申し訳なく思っていますが、あなたにそれを伝える機会がなかなか見つかりません。ファブリスとあなたの意見が一致しないのことは多いのは知っていますが、
子供と親の間には、崩してはいけない尊敬の形があるはずだと私はあえて信じています。私はまたこのシーンが耳にとっていい教育だと思います。もちろんあなたには彼女に会う権利があります。私は娘に祖父母との幸せで有意義な時間を過ごしてほしいと願っています。娘はあなた方を私たちと同じように頼りにできることを知りながら成長してほしいです。この手紙や内容をファブリスに開示しないようお願いします。ケーグ、娘エレナ。あ、じゃあ娘さんは、だからお母さん、ミミのお母さんは、まあ、仲良くやってほしかったね。この親子にね。あれなんか色がついてんだけど。これさっきのやつやな。どういう仕掛け？めくったら色がついてた。よし、もう十分。この引き出しに戻ろう。何これ？古いカメラ。私の古いカメラじゃない。カメラ？これが？カメラ。これがカメラ。え？フラッシュをしまう？うわ、すげえ。え？やったね。すげえ。あ、そういうやつ？かっけえ。え？ええ。ポインターを動かすマウス。これね。スクラップはどこから出てきたんだろう。フマロイド。さてと。何これ。おお。あ、これで、このボタンを押して取るのか。まだ使える。何年ぶりかしら。ああ、そしてまた、思い出の中へ。すごいなあ、これ。何枚絵描いたんだろう。起きなさい。お。もう9時になるわよ。ベッドでか。朝ごはんの時間よ。いいね。確か、最初の数日は辛かったな。家から遠く離れて。浴室で身支度を整える。あ、なんか落ちてる。おお、着替えた、一瞬で。朝食よ。そうだ、下へ行こう。台所でノーラと、朝食を取る。あ、これが開けるんだ。太陽光線。何これ？あ、またステッカーだ。うわ、かわいい。鍵がかかってる。あれ、なんか、なかったとこにも新しいステッカー。日にちが変わったらまた新しく、ステッカーが増えるんだな。良くなった。ね。トイレ行ってね。これ洗面台じゃないのか、これは。太陽光線行ってみようか、じゃあ。太陽光線チャプター1のやつと取り漏れてるんだよねなるほどね。写真だわ。他に何が。あれ？あ、カセットある。回収しました。新しいテープ。
沈黙？これは取れないんだな、結局。おばあちゃんおはよう。また今日も、お、なんだ。あ、カセットテープ。カセットテープ何なんだろうな。あ、待って、これ。これ聞ける？ポニーって書いてある。これがなくなったらどれだけ、あ、どれだけ味気ないことになるか。何が？この音だよ。このエンジンが吹き上がる音さ。エドアール、その排気管から離れないと空っぽの頭がすすでいっぱいになるわよ。ん？何をしてるの？車か？エンジンの音を録音してるのさ。ドラッグのエンジンを録音？トラック？こんな素晴らしいポピー畑のど真ん中で。このエンジンはなくなるんだよ、ノーラ。次の世代のために残しておかないと。孫の頃にはもっとエンジンの音が静かになってるはずだっていうの？あ、もちろんさ、20年後、いや、もっとすぐに車は静かになるはずだね。静かだよね。そして空を飛ぶのね。技術は進歩するんだ。冷蔵庫ができたのだって私たちが生まれてからだぞ。ピクニックテーブルがあればいい。うん、まったく口の減らないやつめ。あ、こういう記録が載ってるってことね。これは謎謎。聞いてみよう。待って。これ、録音するわ。なんでそんなことを？あなたが謎謎を解いた時の様子を撮っておきたいの。わかったよ。好きにしなさい。それじゃあ、暑い時にさっぱりしてるものはなーに？え？なぞなぞなのそれ。簡単でしょ？答えを知ってるからそう思うんだよ。うん。これは本当に簡単よ。いっぱいあるだろ。さっぱりしてて暑い石造りの家？違う。私たちの家は暑い日でもさっぱりしてるじゃないか。いいね。でも私が求めてる答えじゃない。で、ヒントをあげましょうか。パンだ。焼きたては熱々でさっぱりしたうまさだ。ああ、よくできました。結構いい謎々じゃないか。そうか？ほら見て、あそこが良さそうよ。私たちは運がいい。ここに来るたびにちょうどいい場所が見つかるんだから。どこ？そうね。病院に行くたびに駐車場はガラガラで、止める場所はすぐ見つかるし。ああ、そういう意味じゃないよ。行こうか。病院。おじいちゃん病気がしちゃったのかな。じゃあもう若いとから。お、何か飲む？いつも家で何を飲んでいたの？苦い、悲しい。何？苦いと悲しいが選べるんだけど、コーヒーが苦いってことかな。あー、ミルクを注ぐ。ほーん。ん？お、すげえ。この牛乳変な匂いがする。本物の牛乳だよ。パリで手に入るものと違うから。アメリカのものとも違うわ。本物の牛乳？何それ。トーストを焼いたの。ありがたいね。ほら、迷った。迷った一択。寂しい、深い、恐怖。これ何なんだろうな、これ。バターか、ジャムか、蜂蜜か。まあじゃあ、蜂蜜でいいかな。これ全部いけないの、てか。うわぁ。とても暗い。蜂蜜は古いの？栗の蜂蜜だよ、ハニー。栗の蜂蜜？何それ？うまそう。
シリアルをもらっていい？シリアル買ってきたけど美味しくないよ。成分が恐ろしいのよ。私が好きよ。へえ、お母さんどうしても。でもミミ、これ本当に砂糖だらけだよ。ちょっとだけならいいけど、それ以上はダメ。わかったよ。あー、習慣。シリアルを食べる。ちょっとね。もうこれでいいやろ。あれ？もういいよ。はい。はい、このシリアル、本当にあなたの体に悪そう。健康志向なんだね。泣いとる。大丈夫？耳？大丈夫。お腹空いてない。大丈夫。大丈夫だ。いい？ここでは大丈夫じゃなくても、言って大丈夫だわ。ここが嫌い。友達、家。友達、家？家に帰りたい。友達に会いたい。ここが嫌い。友達に会いたいかな。夏休み一緒に過ごすことになるわよ、ハニー。それは傷つくわ。両親が恋しいのはわかるが。うん。友達もきっと恋しいけど、そうよ。外に出よう。何かしよう、二人きりで。どう？うん、いいわね。